水ニラは、水ニラ族に属する水草、また水ニラ族の植物の総称でもある。日本、中国、朝鮮半島に分布する。日本では、故障の開発などで、個体数が減少しており、環境省のレッドリストで純絶滅危惧に評価されている。いわゆる水生シダ類の一種とされるが、系統的には、多種と異なり日陰のカズラ植物門に分類される。多年生植物。 故障や水田、水路などで見られる。名前の通りニラに似た外見で、基部から線形葉を多数創生する。葉の根元に胞子脳を持ち、胞子によって繁殖する。染色体は6倍体。水ニラもどきを、はじめ、水ニラ属の種は、形態的にどれも酷似する。水ニラを多種と確実に区別するには、胞子の顕微鏡的観察が必要になる。水ニラの場合、 大宝子の表面にハニカム構造のような網状模様があり、小宝子表面が滑らかであることで多種と区別できる。水ニラもどきや道のく水ニラは、大宝子は水ニラと同様だが、小宝子が針状突起を持つ。純絶滅器具アクアリウムで利用される。水槽で育成することは容易である。ありがとうございます。